見届けましょうあなたのうちに残った覚悟をあずに加速し、明け方の月今が目覚めの時だ。俺の歩んだ道か。まあまあの長さ、だな。再びまみえたら、 帰るのは一人だけだ。次はぜひ、遠慮のねえ時に会いたいもんだ。過去に戻ろうとでも考えているのか目を逸らすな一瞬の火花を焼きつけろ真剣勝負よ限りあるこの命を削り取れ 昨日の夢を思い出す。あの悪しき戦の。存分に切れ背中の傷も今は悔やみはしねえ。日を登れ、勝ちへの道を照らしてみせろ。あれは登る月。いや、明け方の月か。 魚しきれねえか。俺の腕も細いもんだ。分かっている。所詮は俺も同じ鬼だ。マサムネ様、それは怒りかそれとも希望かその苛立ち、今一度、互に収められよ がが青く染まるるの道が見えるようだ勝ち取られよ雲の限りに負ける強さをもはや止めますまいこの小十郎を七の刀に俺が死んがりだ悪鬼だろうが投資はしねえあなたは、 誇りを選び、刀を取った。共に行きましょう。迷いはありませぬ。てめえの走り、正宗様を彷彿とさせやがる。この小十郎にも、できぬことはございます。てめえの顔を忘れられねえのは、 俺も同じだ。もがみは、軍心と血を競う中、互いに争い、疲弊した際に破るが得策かと。政宗様、どうか冷静になされよ。怒りを覚えた時こそ、氷のように。恐れながらこの小十郎、 政宗様の命に従うために生きているのではありませぬ。何があろうと、あの日の誓いを果たす。ただそのためのみ。もがき苦しむ。それは誰しも同じこと政宗様、怒りに震われるばかりでは、竜の刀は泣きませぬか。